ますよ。目、はい、右、左、目指し目、あいあいあい。ね、いきますよ。目。ちょっと武井さん、最後の目もう一回見せてください。ありがとう。武井さんの目を決まってます。ありがとうございます。どうでした？流し目あいあいあい入れました？やっぱ全部逆になっちゃう。いや逆逆になっちゃうパレット確かにね、左右逆はちょっとそこはもう愛嬌で大丈夫です。はい。ね、気持ちが大事ですからね、こういうのは。ルリさんどうですか？いや、なんか二人で踊ってるとスミさんが寂しそうじゃなくていいなって。先週はそうなんですよお休みをいただきまして、テレビの前で見てました。なんかちょっとポッカポッカしてきましたよ、体が。